今の話の本題に入れないんですけど。それでは問題。あかりちゃんは一体誰に似ていると言われているでしょう。皆さん誰に似ているか分かりましたか？あかりちゃんは実は柄本明さんに似てるって言われます。伊坂さん似てないじゃん。似てますよ。ある時期だと似てるんです。寒毛期の時期ですね。毛がこっそり抜けるんです。これが毛が抜けてる時期ですか？そうです。いきますよ。はい。じゃん。で、いきますよ。はい、確かにこれ、いや、まあ目と口の形とそうなの。似てる。